はい、どうも、ゴリスボでございます。今日はですね、サムネとタイトルを見たらわかると思うんですけども、新しいグローブを作りました。まず、箱をね、見せたいと思います。こんな感じで。昔の水のプロの箱と比べて、柄が増えたというか、箱にもすごい高級感が出てますね。はい、いつもの袋出てきました。こんな感じです。こんな感じの袋が出てきました。デザインを公開したいと思います。はい、こんな感じですね。こんな感じの、オーダーグローブを作りました。基本色はね、オレンジで作らせていただきました。オレンジ色に補給面が黒色です。黒色でオレンジと黒と青を合わせた配色になっております。ちょっとね、この暗いなと思わせといて、ここに一色色を加えることによってね、すごい雰囲気が変わるんで、どうすか、こんな感じのグローブを作りました。ステッチはね、水色ですね。で、こちらね、注文した時にこの玉はみをね、僕黒色で注文したつもりだったんですよ。青と、まあ、この辺黒色なんで黒色の方が合うかなと思ったんですけど、実際にこう見てみたら意外とね、マッチしていて結構かっこいいなって自分的には思います。皆さんどう思いますか。こんな感じの配色なんですけど、まあ自分的には結構マッチしているなって思います。あんまりこういう配色見たことないんで、結構勇気のある挑戦だったんですけど、まあなかなかかっこいいなと思います。で、今日はこのグローブ片付けしていくんですけど、まあ自分、まあ外野手をやってるんですけど、まあ外野といったら、まあとりあえずいつもの自分ならこうやって開いて、こうグローブを開いて、でポケットをね、広くしてグローブをいつもなら作ってるんですけど、自分今レフトを守ることが多くて、レフトってフライっていうより、なんかこのサードゴロで抜けてくるボールを回って取ったりする、まあゴロ系の処理が多いわけですよ。まあゴロっていうのは、まあ僕イップスでそのセカンド送球が、まあ、うまくいかないことが多いので、とりあえず握り替えは早くしたいんですよ。だからポケットを一箇所にしっかり作って、掴む、開くというより、これ掴むっていうのを中心に、まあ、ポイントとして肩を作っていきたいと思っています。これ外野手っぽい肩っていうよりは、ひねって内野手っぽくゴロ補給を重視する肩を、今回は作っていきたいと思います。それではやっていきます。質問なんですけど、はい、内野手だったら、はい、例えばもうこの浅いゴロを取るところと、はい、フライとかライナーを取るポケットってあるじゃん、はい、それは今回は、まあ、器用な選手だったら、うん、ここで取ったりここで取ったりできると思うんですけど、まあ、自分はあんまりゴロの処理が得意ではないので、この一箇所でしっかりと掴めるオーソドックスなウェブ下、外野だったらグローブにこう転がり込んでくる感じなんで、ウェブの下でしっかりこの一点集中で補給できるグローブを今回は作っていこうかなって思ってます。それではポケットをね、作っていくんですけど、まあ、なぜこの一点集中にするのかって言ったら、外野守備で、まあ、開くメリットとしては、まあ、守備範囲っていうか、この球際に強くなったり、最後のここのボールを取れるっていうメリットはあるんですけど、でも逆に、レフト守っている選手とかだったら、まあ、結構、フライっていうよりも、大事なところでゴロが飛んでくることが多くて、例えば、三塁線のヒットで、まあ、セカンドにボールを投げなあかん時とかあるんですけど、まあ、そういう時にゴロはしっかりと取りたいので、開き重視ではなくて、ここでしっかりとポケットを作るというか。で、ボールがここで掴むことによって動かないから握り替えがしやすくなる。そんなグローブを今回作っていくんで、一点集中、自分の好きなところにポケットを作る。浅めで取りたかったらここで、僕はしっかりとここで取りたいので、ここかな、ここかな、ここですね。ここに作っていきます。本当にいつもだったら、まあ、この辺も叩くんですけど、今回はここ叩いちゃったら、ここでボール取ったボールがこっちに流れていくので、今回はここだけ、本当にここだけを叩きます。はい、次は揉む作業に入っていくんですけど、外野手って言ったら親指と小指を合わせる方っていうのが非常にオーソドックスだと思うんですけど、まあ、今回はこことここの指の間に親指が来るぐらい、ポケットを作るので、ここにこういう風にひねり取りまでとはいきませんけど、それぐらいの気持ちひねり取りぐらいの感覚の位置にね、を意識して揉んでいきます。で、今回プレキシーエリートでオーダーしてみたんですけど、まあ、いつものプレキシーヒップレザーよりは柔らかいなっていう感覚が自分の方であります。はい、しっかりとですね、親指部分を揉み込んでいきたいと思います。しっかりとですね、体重をグイッグイッとかけて、揉み込んでいくのがコツです。これをしっかりすることによって開閉がしやすくなっていきます。しっかりとグリグリと体重をかけて揉んでみてください。次はですね、小指の方も同様に揉んでいきます。これもしっかりね、体重をかけて揉んでみてください。親指と小指の柔らかさは同じぐらいに、自分はしているんですけども、小指の方が柔らかくしたいという方は自分の好みに調整してみてください。こういう風にグッグッと揉んでいきます。
はい、片付けが終わりました。実際に一度見てもらいたいと思います。片付けしたグローブがこちらです。じゃじゃん、ババババーン。どうですか？もうね、一回田口スポーツさんで片付けをしてきて、それからね、何度かキャッチボールをして、ポケットをねしっかりと作って、まあポケットを一箇所に作って、さっきの片付け動画の中でも言ったと思うんですけど、一箇所に集中させてボールを掴むという感じです。まあいつもの自分の片付けだったら、こうやってこれよりさらにこんぐらい開くんですよ。このくらい開いて、まあ、ここでもここでも取れるようにするんですけど、まあ、今回はここだけいつもより開きを抑えめにしたグローブです。まあ結構開いてるんですけど、まあ自分の中ではかなり開きを抑えた方かなって思っております。本当にしっかりとこの一箇所だけで掴んで、もうどんなボールが来ても動かない、そんな方に仕上がりました。動画の中でもポイントをいくつか述べたんですけども、まず一番大きいのはポケットを一箇所に作る。フライよりもゴロが来るのを重視して、握り替えを早くするために一箇所にポケットを作るっていうのを今回最も意識をして肩を作りました。もう一つのポイントとして、ここですね、この部分をしっかりとこうやって揉み込むことによって開閉がしやすくなって、まあしっかりと開閉はできないと、まあゴロっていうのはしっかり取れないんで、開閉のできるグラブにすること、ゴロ補給がしやすく、まあ握り替えのしやすいグローブになると思います。いくらね、もう開きすぎたと言ったって、まあボールを取る確率はかなり高くなると思うんですけど、まあ自分的に、まあゴロをしっかりと補給するのであれば、この一箇所にポケットを作って、ボールが動かない工夫をするっていうことが、まあかなり大事になってくると思います。それが握り替えの速さにつながったりすると思うので、まあ自分がおすすめするのはグラブを開きたい、開きたい、開いて取りやすくしたいという気持ちは分かるんですけども、まあ握り替えを重視して握り替えを早くしたいのであれば、まあポケットを一点に作るっていうのも片付けの一つかなって思いました。でこの片付けしたグローブなんですけども、実際にね、グラウンドに行って補給しているところだったり、まあキャッチボールした感じのこのグローブの革の感じだったり、まあいろいろとレビューしていけたらいいなって思います。その使ったグローブを手入れできたいいなって思っております。はい、今回はですね、この水野プロの新しいオーダーグローブ、今回はプレキシーキップレザーではなくてプレキシーエリートで作ってみました。こんな感じのオーダーグローブでした。皆さんもね、このグローブの感想をね、まあ、ちょっとその配色がちょっとねって思う方もいるかもしれませんが、ぜひぜひ、どんなコメントでもいいのでですね、感想をお聞かせください。はい、ということで今日のオールスポは以上になります。エウリッシュ。はい、というわけで夏休みのプレゼント企画です。まずはこちら、クボタスラッガーの最新型 AR1 型、こちらを田口スポーツの道田さんの片付けで1名様にプレゼントします。続いてこちら、ワールドペガサスのトレーニング用グローブ、こちらは正確な補給を身につけるために使ってみてください。こちらも1名様にプレゼントします。そして最後、こちらのアップセットの軟式用、こちらも道田さんに片付けをしてもらって1名様にプレゼントします。この3点をチャンネル登録&コメントで応募完了です。たくさんのご応募をお待ちしております。そしてもうすぐ夏ということで、我々の T シャツも販売しております。こちらの T シャツ1枚から購入できますので、動画の概要欄からチェックしてみてください。そして7月のプレゼント企画はこちら、アシックスゴールドステージの軟式用グローブ、スピードアクセルというグラブになります。こちら屈曲性に優れたグラブで、開閉のしやすいグラブとなっております。こちらを1名様にプレゼントします。チャンネル登録&コメントで応募完了です。たくさんのご応募をお待ちしております。アイルショット。